しょうがないわよまだ子供なんだもん <noise> you <laughs> 後ろまで囲まれたぞお兄ちゃんやあうんが飛んできたぜんがここで固まっていたら的になるだけですよよしみんなバラバラに逃げるんだまた後で合流しよう急げ。がえ あれパルモンすごーいまだ何にもしてないのに、変ね。うるっ何かしらこのディ地響キお兄ちゃんたち、こっ手隠れんな奴が来るじう おおおもももちちちゃゃゃのののへよようこそおもちゃを愛しおもちゃに愛しにされるおもちゃの町の町々ですみんなといと一緒に遊びましょう と一緒にって言ってたわ。おもちゃの街にみんなもいるのかも。行きましょうおもちゃの街に俺とデートかデートじゃないみんなを探すの君、待ってはっきり言うお兄ちゃんだな。 おもちゃの町にようこそまた出た逃げましょうモーザエモとても強いデジモよでも…子供たちは感情を消しておもちゃのおもちゃになりましょうお待ちしておりました、お嬢さん何よ何があったか知らないけど

君を必死に守ってる私も 君とヌメモンたちのお返しだ わかりました。 こっちもみんな元通りだよミミちゃんとパルモンに感謝ねすみませんおもちゃは飽きられるとホイホイ捨てられてしまうそれが許せなかったんです <laughs> 黒い歯車歯車が原因だったのかパルモン 私の思い上がった心を、正気に戻してくれて、ありがとうお姉ちゃん、俺にキスしてくれよいや相変わらずはっきり

切れてますよ限、えー、コーラはこのドロドロがたまらない。 からいろいろなことがあったなと思ってさおうんうん、確かにいろいろあったなみんなとキャンプに来たはずだったのにいつの間にやらデジモンなんてのがいる変な世界に迷い込むなんてね変な世界ひどいなじゃご、ごめんよだけど普段はおとなしいデジモンを凶暴にするあの黒い歯車うん ここまでは進化の力のおかげでなんとか切り抜けられたけどさ一刻も早く元の世界に戻る方法を見つけるしかないよな心配性だな蝶はオイラが守ってやるって。 雪が降ったら雪合戦やったり鎌倉が作れるぜ雪合戦か久しぶりに勝負ができるな何その雪合戦って雪合戦というのは雪玉をぶつけ合う遊びのことですよじゃあ鎌倉って食べ物に違いあらへんみんな気楽なんだから。 気温が下が下れば野宿だって難しくなる食料の調達だって大変になるだろうし僕はみんなを守らなくちゃいけない僕が一番年上なんだから you <laughs> カエ寒さはしのげるなのんきなこと言ってる場合か食料はどうする食料なんてあるよほらなんでこんなところに冷蔵庫がおー、ラッキーそんな、バカな、非常識だ ないじゃないか仕方ないだろう。腹減ってるんだから事情を話せば分かってくれるわよ何しろ非常事態ですからね<ー>いただきますいただきますなんだあじょう食べないのか家に帰ればこんな苦労しなくてもいいんだなって思ってさ ねえ、みんな、目玉焼きには何をかけて食べる目玉焼きには塩コショウ、決まってるじゃないか俺、醤油マヨネーズ私はソース僕はポン酢少々みんな変目玉焼きって言えば砂糖納豆を乗っけたのも大好き納豆みんなは目玉焼きにそんな変なものをかけるのか… ソースでもマヨネーズでもなくやっぱり目玉焼きには塩と胡椒ジョーは融通がきかないなどうでもいいことで悩むし僕のどこは融通がきかないんだよほらすぐにムきになるおいジョー落ち着けよう,うるさい僕は落ち着いてるよいつだってね今日はどうかしてるぞ疲れてるんじゃ疲れてなんかないよ どうかしてるのはみんなの方だ僕はしっかりしてるさ僕は僕はしっかりしてるジョのやつもっと気楽になればいいのにそこがジョーのいいとこでもあるんだけどここは行くしかないだろう。いやもっと安全な方法があるはずだ どうしたんだい何もめてるんだいあの山無限マウンテンに行くか行かないかでもめてるんですあそこに行けば全体が見渡せるんだ逃げ腰じゃラチが開かないだろお前も無鉄砲に突き合わせてみんなを危険にさらすつもりかよ山には凶暴なデジモンがたくさんいるのちょっ2人を止めよう2二人とも 落ち着いて話し合おう。で、ジョーはどう思う？どっちに賛成なんだよ。確かにあの高い山なら天体が見渡せる。でも凶暴なデジモンがいる。諦めろよ。太刀魚じゃあこれから先どうするんだよ。 3人ともいいかげんにして今日はもう遅いし続きはまた明日さあ行きましょうよし誰も起きてないよな無限マウンテンに登ればこれからどうすればいいかきっと見つかる僕が僕がしっかりしないといけないんだ